はい、さそり座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は9月前半のタロットリーディングと星の補足説明させていただきます。では早速いきます。お願いします。やっとね8月の29日から水星の逆行も終わり、また8月30日からは社交運みたいなのもね少し変わってきますので、どうなっていくんでしょうか。ちょっと見ていきましょう。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ラバーズ、スターの逆、ペンタクルスクイーン逆、女教皇の逆、ワンドクイーン、ワンドの9、そしてカップの5、気をつけることや対策がペンタクルスページ逆とワンドの10とオラクルは皇帝の逆です。さっきペラって出てきたのも実は皇帝だったんですね。いいですね。まずねちょっと星の話ですけれども、9月の2日以降ですね、ちょっと遠い星、天王星とか冥王星が逆行を始めるんですね。でこれは世の中全体の動きがそうなっていくっていう感じもあるので、個人的な影響としてはあんまり感じにくいかもしれないですけれども、でもさそり座の皆さんにおいては何か自分ができることって何だろうとかね、他者に対して自分ができることって何だろうとか、自分はこれまでちゃんとできてきただろうかっていうようなことを思い出したり顧みたり、もっとできたんじゃないかみたいなことをね感じたりしやすいかなと思いました。これはいいとか悪いとかではなくて、自分が過去の人生を振り返り、そして未来にまた生かしていくための知恵として何か消化していくのかなって感じがします。そして、9月3日が新月になります。でこの新月は非常に未来を見ていくっていうエネルギー強いんですけれども、何かしっかりとした実務というかね、具体的に何かを努力していきたいみたいな、自分の未来に向かって夢に向かって何かを確実な何かを作っていきたいみたいな気持ちになりやすいかもしれませんが、その時ちょっと注意していただきたいのが、もちろん目標があるとか頑張ることがあるっていうのは素晴らしいことなんですけども、その責任とかプレッシャーばっかりを感じて喜びを忘れがちっていうのがあるので、さそり座の皆さんねこの9月集中して頑張るぞってなりやすいんですけれども、それとってもいいことなんですけどね、ただその役割とか業務とかそっちにばっかり意識がいって、本来の何のためにやってたんだったっけみたいな、自分の好きなことだったこれはとか、そういう喜びをね忘れないようにしてほしいなと思いました。でその喜びをベースに何かを決めていくっていうのであればすごくいい新月になると思いますし、そこからまた何かを生み出していける流れを作っていけると思います。そして9月5日からね、じゃあ頑張ろうみたいな形でね、火星というバイタリティがもっと自分を高みに上げていこうとか、もっと自分を精神的ないい状態に持っていこうとか、実際にどこかに出かけようとかね、秋になるとね出かけたくなるっていうのもあるかもしれませんけど、どこかに行きたくなる。でもそのどこかに行って何かを感じるっていうのは自分がいい状態になっていくための行動という感じがします。そのために努力していけるよみたいな感じかな。そして9月9日以降もですね、非常に聡明な意識になってきます。具体的に何をどうしていくのかっていう感じになってくるんですね。でその星の動きを踏まえた上で見た時に、やっぱりすごく起点が効いてるなって感じがします。今回のこのカードを見ると、前回ちょっとあったかい感じがありましたけど、何か今ね新しい楽しみ事とか嬉しいこととか喜びがあるのかなって感じが出ています。ここでラバーズが出ているので、期待してなかった分意外と楽しいとか、それもいいかも、こんなことやってみたいかもみたいなね、ちょっとワクワクするようなそんなことがあるかもしれませんし、それもしある方はね、ぜひ本当にぜひ楽しんでくださいね。どっちかっていうとこの星では業務とか自分の喜びよりも役割を果たして自分を満たしてあげようみたいなエネルギーが強いので、あえてカードはね感情的な喜びだったりとかワクワク感っていうのも忘れないでねって言ってる感じもあります。そして非常にその現実的になってる時っていうのはある意味夢を描きにくいですよね。
これをやったところでこれにしかならないとか、その未知の可能性を信じるというよりも見える範囲での道しか見なくなってしまうので、そういう意味でカードはいやいやもっと自分を許してというか、もっと夢見ていいんだよみたいなね、その無限のイメージっていうものが現実は未来を作っていくよみたいなものなんです。そして非常にここにペンタクスクイーンに女教皇にペンタクスワンドってすごいできる人たち総揃いみたいな感じがあって、自分の中のできる自分っていうんですかね、これは得意です、これならできますとか、そういった部分がすごい今前面に出てるのかなって感じがします。でもそれを生かす場所があるのであればね、本当にそれは素晴らしいことだし、他の人にも喜んでもらえてるでしょうし、また自分でも自分のことを自負できる、それはとってもいいんですけれども、やっぱりカードでもね、すごいことなんだから、それだけできるってすごいことなんだから、もうちょっと自分にご褒美あげてもいいよみたいな感じがあります。すごい役割を果たして、私はできるとこまでやりました、あとはもうなるようにしかなりませんって言って任せたみたいな感じで、自分はその力尽きるみたいなね、じゃなくて、そこまでやってきた私ってすごいみたいな、そこで自分にもご褒美あげる、喜ぶっていうところまでセットでやってほしいって感じがあります。すごい何かを頑張れますね、この時期。それはお仕事だけに限らずね、自分が決めたこと、自分が自分のためにやろうと思ったことをすごい頑張れる。だけどそれを達成感とか、すごい私できてるっていう喜びよりも、こんなに頑張ったけど大丈夫かなみたいな感じでね、すごく本当に実務的な感じになってますので、そこをあえてカードが今教えてくれてる感じですね。そしてメッセージとしては、やはりご自身が頑張ってることっていうのは本当に一歩ずつだよっていう感じで言われていて、なんかいきなりパーッとこう世界が開かれるというよりは、一つずつ一つずつクリアにしていくし、気がついてふっと振り向いた時に、わ、こんなにできてたっていう感じがあるので、いきなりこう世界が変わるみたいな感じではないんですよっていうふうに言われています。でその中でやっぱりここでもワンドの10が出ていたり、ここでもワンドの9が出ていたりするので、すごく自分の体に鞭打ってでも頑張りたいみたいなね感じかもしれません。でもそこまで努力できるものがあるって本当に素晴らしいことなので、私ってこれが本当に好きなんだなとか、成果が出てる出てないは関係なく、私ってこんなになんか仕事に打ち込んでなんて偉いのみたいなのとか、そうやってこう自分を褒めてほしいなって思いました。そしてやっぱオラクルがねエンペラーなので、本当に頑張れるんですけれども、自分で自分にプレッシャー与えすぎないでねみたいな感じ。すごい成果を出しているにもかかわらず、自分の求めていたものや思った通りじゃなかったっていうだけで、すごくそこに何かこれじゃダメだみたいな思いとしてあるのかなって感じがあるので、いやいや十分ですよみたいな、そんな感じがします。ちょっとこれを踏まえた上で、お仕事のこと見ていますね。はい、これにします。仕事、もともとね実務的なエネルギー強い時ですから頑張れそうだし、仕事を通してもおそらくいい人っていうのかな、自分がこういう風に仕事してる人好きだなって思うような人と関わったりするのかもしれませんね。お仕事に関してはタワー、カップ、エース、ペンタクス2ということで、非常に気づきが大きいですね。何か一つをもしかしたら今この9月の間、これ今ここ9月前半で見てますけれども、もしかしたら9月の18日の月食までの間に何か一つ成し遂げようというものがあり、それに対しても全力を出し切るっていうようなことがあるのかもしれませんし、そこで何か一つ答えが出る、やりきったとか、もうここまででいいですみたいな思いとか、自分で何かに、そこでけじめをつけるみたいなね、なんかそんな感じもあるかもしれません。そういうことだったんだみたいな気づきがあったり、自分が新しい目でその今携わっているプロジェクトや仕事に対してのなんか意識が芽生えて、そしてそれに対してのすごい喜びもあります。自分の中でね、よくやったとか、達成感みたいなのもあります。でうまく調整しているので、それに対しての成果をうまく別のものに回したり、またそこで知り合う人との関係性っていうのもまたうまくつなげていったりという形で、とても何かガツンとね仕事に関しては一つ節目があるのかなって感じがします。
いい意味で達成とも言えるし、いい意味で区切りをつける、ここまでにしとこうみたいな、そういうのもあるかもしれません。ここでももうやりきるみたいな感じがあるので、頑張ろうと思えばすごく頑張れる時ですからね。そこでどんな区切りをご自身がつけるのかなって感じがします。星のタイミングで言うと、やはり9月の後半23日以降っていうのはちょっと休みたいなみたいな気持ちになるので、おそらく18日まで走るみたいな形なのかもしれませんね。あと人間関係見てみますね。はい、人間関係、ソード10、ソードキング、ソードエースということで、ですね、人間関係は星で見ると、職場の人とか、もしくは今いる自分が入ってるサークルとか団体、近所の人みたいな、そういう何かコミュニティに対してのエネルギーが強くて、そこでの人間関係はあるんです。たくさんあるし、実際に、9月の8月30日以降ですね、金星が天秤座に変わることによって、さそり座の皆さんにとってはちょっとなだらかになるというか、来るものを拒まずみたいな形で結構流れてくる感じがするんですよ。人とのエネルギーっていうのはね、自分から行こうってしなくても流れてくる感じなので、自分から積極的にというよりは、受け身で来るものを対処しているっていう感じがあるんですけど、カードで見た時にソードっていうことで非常に神経が疲れてるっていう感じがします。もしかしたらこれまでのところでちょっと人に気を使いすぎていたのかもしれないし、またはご自身が自分の仕事とか今携わって一生懸命やってることでいっぱいいっぱいで、誰かの優しさを感じたり、誰かに優しくするという余裕もなかったのかもしれませんね。もしくはただ今この9月前半ってそういうグループとか団体とか自分の夢とかそういったもののエネルギーが強いがゆえに、そこでの人のやり取りで他者と比べて自分が勝手に傷ついていたりとか、私ってまだまだだみたいなことを感じて自己批判みたいなね、さっきもすごく自分が高い目標を持つがゆえにこんなんじゃダメだみたいな感じがあるんですが、ここでもやはり自分のことをすごく厳しく見てるって感じがあるので、もうちょっと優しくお願いしますね。自分に対して優しく。そして人間関係に関してもはっきりさせていこうかなみたいな感じがありますので、おそらく疲れている関係性、もう疲れたなこの人との関係みたいなものがある方にとっては、これ以上もう私は犠牲になりませんっていう強いバウンダリーを引くことによって、そこは線が引ける感じです。でそういうあからさまなね、何かトラブルとかもう嫌だなと思ってる関係性に関しては線が引ける。だけどそういうのはないんだけど、自分がいろいろ受けすぎて疲れていたなということに関しては、自分で自分を責めない、これ以上自分を犠牲にしないということで自分を守るということで、これもまた自分に対してバウンダリーを引いてしっかりと自分の言いたいことは言う。そしてこれ以上はしませんとか、ここから先は自分を許してあげるとか優しくしてあげるみたいに線を引いてやっていくのがいいみたいです。ちょっと人に関しては人との柔らかい交流というよりは自分との戦いみたいな感じの方が強いですね。エネルギー的にはね、自分やりきるぞみたいな感じかもしれませんね。いいと思いますよ、それでも。ただ他者はどちらかというとそんなに責めてる感じではないのでね、どっちかっていうと今までのさそり座さんの在り方を見て近寄ってきてる人だったり声をかけてる人が多いと思うので、それに対して、分かってるよみたいなカップのキングも出てるのでね、優しく、見ている人たちもいるよっていうことを忘れないでくださいね。はい、あともう一枚だけちょっと最後に引いてみましょうか。ちょっとね、やっぱオラクルがねエンペラーで強いので、強いんですけど何かを終えるって感じがするな。どうなのかな。何か終えることあるんでしょうか。もしあったらコメントで教えてください。エンペラー何だろう。ラというカードが出ています。このカードを見て何か感じることがあればね、皆さんも自分の直感でメッセージ受け取ってくださいね。すごく優しい愛のデイムーンというカードが出ていますけども、ご自身はもしかしたら忙しすぎたりとか目の前のことで精一杯で
こんな晴れた日にお月さんが出てることも忘れてたわみたいな感じだけど、必ずそこにあるよねっていう、見えないんだけど愛はそこにあるよねとか、見えないんだけど自分の頑張りちゃんと見てくれてる人はいるよとか、少しこう客観的に自分を見たり環境を見たりすると、いつでもそこに愛情はあるよっていうのをメッセージだと思いました。すごく今一生懸命頑張ってるっていう感じがしたのでね。はい、ということでここまでにしておきます。もし何かしら良かったよとか分かりましたっていう方は、ぜひいいねボタンやチャンネル登録、コメントで教えていただけると嬉しいです。ではまた次回お会いしましょう。ぜひ自分に優しくいい時間をお過ごしください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。